はい、老齢厚生年金を受けておられる方がですね、厚生年金の被保険者になるというケースもあると思います。新しくね、厚生年金の被保険者になるということもあると思います。で、この場合はですね、いわゆる在職老齢年金の、対象になるわけですけども、これは被保険者資格取得届が提出された翌月から、対象になるということになります。